じゃあ、とりあえずね、今、2時近いんですけどね、今日ね、N ゲージとか撮ってて、で、ちょっとね、昼寝しちゃって、あの女ね、遅れちゃってますんで、急いでね、撮っていきたいかなと思います。昨日ですね、ポポンネットから、あれか、新製品の情報出まして、ゴールデンウィークは、来週、再来週か、再来週だから、そうですね、まだ来週分は走らせるんで、そしてそれまでには、走らせるとして、新しくね、新製品情報出ております。まあ、そうですね、一応、まあ、どうなるのかなっていう感じですかね。一応、新製品としてはね、当家の、まあ、青ガエルとか、湯たんぽ以来になるんですかね。多分そうだと思うんですけど。あれ どこだっけ まあいいや。とりあえず行きましょうか。そしてごめんなさい。4月26日ですね。来週の、水曜日付か。問屋チェックで、福岡市交通局、出るみたいです。まあまあいいんじゃないですかね。興味ある人、一応ご注意くださいと。今回ね、こちらですね。京阪電鉄の1万3000系ってことでね、まあ最新型の車両になるんですかね。2200系と2600系の代替用として、2010年だから、今日それでも10年前か。新造された次の車両と。車体強度向上と、バリアフリー設備、拡充が施された、他、2600で学習で省エネ化を実現と。柔軟な組成変更が、可能な通り、宇治線、高野線、ワンマン運用から、高野線？わかんないけど、本線系統の運用まで幅広く活躍しますと。で、今回一気にね、ラインナップとしては、4種類が、そうですね、がっつり発売かなっていう感じなんですかね。一応、まず、宇治線ですね。まあ、登場時の4両編成。一応、税込みが2万6000円と。で、同じく1万3000円の高野線、同じく2万6000円。で、30番台の6両編成が3万3000円と、7両編成で、まあ、3万5000円って感じの、税込み価格になっておりますと。で、詳しい内容としてはこんな感じですかね。まず、宇治線の途中編成、4両編成で、第2編成、一応、行き先は宇治と。で、高野線をこれ何て言うんだ？ C1？ わかんねえんだよな。南海的にはね、この字で高野線ってあるんですけど、京阪に高野線なんてあんの？ごめんなさい、高野線って言うんだ。多分ごめんなさい、片野線か。これをどう読んだら片野になるのかちょっと面白いですね。一応、舞方市から、被災地って言うんだ。へえ、結構関西って面白い言い方あるんだね。あれ、南海の高野線ってどこがいたっけ？ 確か南海の高野線もこういう書き方だったと思うんですけど。南海の高野線。ごめんなさい。南海の高野線が高い野原なのか。まあ、読めなくはねえけどって感じですかね。一応こんな感じで。で、30番台の方に関しては6連編成。一応これトップナンバーっぽいのかな？一応、中之島行き。そして、20番台の7編成。こちらは準急で一応出待ちなきゃいけないので。まあそうですね。ある程度、まあ、うちとこっちの、キサキイチってもわかんないけど、キサイチもわかんない。この辺わかんないですけど。まあでも、そうですね。中之島、出待ちなきゃいけど。まあ、ある程度、そうですね。まあ、メインの路線の、まあ、メインの行き先っていう感じにはなってるんですかね。で、一応、レールペンタ、各セット一流中間車に搭載なんで、まあ、おそらく、どうなんですかね。この辺はパンタナシの車両に入ってるんで、おそらくこの辺もね、パンタナシなのか、まあ、20番台、30番台、それぞれちょっとどういう感じで床下時間なかったらごめんなさい。俺ちょっと存じないんで、申し訳ないですね。一応、まあでも、そうですね。一応ね、唯一の30番台だけ、新パシオになってますんで、その辺ね、作り分けっていうのも、個人的には、そうですね、楽しみかなっていう感じですかね。一応、車両的には、これは多分、これ 6M6T とかっていう、バカみたいな電力方式じゃねえだろうな。ちょっと気になるぞ、これ。パンタグラフの位置的に、昔のね、205系とか、京急のね、1500系で言うと、パンタとパンタなしで 4M4T の、パワフルバカ野郎編成はいるんですけど。これ、本当にマジで、一応でもちなみに、まあ、4両編成0番台で、6両編成の30番台で、20番台に関しては8両編成にも蘇生できるみたいですね。一応そうですね。ちなみに4両編成が全部で、7本か。で、6両編成の30番台が全部で6本。7両編成が全部で7本。そして8両編成としても、まあ、一時期、13,022。だから今回のこの子の編成が、1両13,022の中間車しょってて、8両編成と。これすごいね。パンタ車がモーターで、パンタの車を全部トレーラー車使いなんだ。2M2T と 3M3T か。面白いっすね。なるほど、3M3T か。で、一応ね、テラテラといつもごとに点灯しようと。で、方向幕も点灯しようで出ますと。あ、そうですね、悪くないですかね。で、入れ替え灯も点灯しようってことで。入れ替え灯ってどういうこと？ 京阪1万3000系入れ替え灯知らんのよ。まあ、京阪はそもそもね、そうですね、あんまり知らないんでね、申し訳ないですけど。
入れ替えとどれだ？入れ替えと、いまいちわからんと。ちなみに、鉄コレでも発売されてるみたいっすね。一応ね、ヘッドライトが、まあ、この上のおでこにちょこんとあるんですけど、一応なんか標識灯っていうのも、そう、標識灯がなんか、ここの部分か、ここの上の部分2つが標識灯で、それの、下側、まあ、ここか、ここが標識灯と、まあ、テールライト兼ねてるみたいですね。そういう感じなのかな、入れ替えと。わからん。まあ一応、あのカプラじゃね、まあ物価だけで、まあ採用なんで、まあまあ悪くはないですかね、個人的には。まあ一応、ポポンデータの、レディションとタイム品番現在調整中なんで、まあこれはね、発売してからっていう感じにはなるんですかね。結構そうですね、面白い。まあまあ、これで関西の大手施設は、残りは何回だけになったんですかね。何回出てたっけ？多分一番最初ですか、阪急の1万機、1万3000機が出て、で、一応なんだっけ、京阪に関しては、あ、これ京阪か。あ、なんかそうか、荒野が出てんのか。そうね、阪急1万機、1万3000機は初期の方に出て、一番最初から、ごめんなさい、荒野か。で、あとは、阪神はあれか、そっか、ジェットカーが2台目出てんのか。阪神のジェットカー。あれ、発売はまだしないんだっけ？あ、一応まだ阪神のジェットカー。そうですね、今の方に、今じゃ、ポポンの方に変わりますね。で、あと残りは山陽、そうか、関西と山陽で、あと大阪メトロか。ほいほいほい。まあそうですね。これである程度関西の大手施設の、まあまあ、車両が出てますんで。まあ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 。確かに関西の車両の大手施設の強みって、今のところマイクロと GM が二極端な感じですね。まあ特に京阪なんかで言えば、グリーンマックスの方がね、めっちゃ、どちらかというと、ここ数年の京阪はね、グリーンマックスの方が強いんですかね。新型車両がそうですね。最近の9000系か。あれ、9000系だっけ？グリーンマックス確か9000系もね、進化されてますんで。そうですね。ただまあ、一つだけ気になることとしては、まあ、個人的には今回4編成が一気にラインナップなんで、まあ、お値段もね、そうですね、他の大手の鉄道、まあ、模型会社と、まあ、同じぐらいの値段なんですよね。まあ、今月でいくとね、マイクロなんかは、そうですね、マイクロ今月って小田急が確か4両で3万だっけ？いや、4両でいくだっけ？小田急4両で。2万か。その小田急よりちょっと高いんですよね。で、6両で3万7000円と。まあ、そこ考えると、どうなのかなっていう感じですかね。まあ、6両の方はね、断然安いんでいいですけど、ただまあ、もちろんね、マイクロとか GM の車両っていうのは、イモンとか、それこそまあ、ポポンとか。で、予約すると、まあ、最低でもね、2割引きにはなりますんで、まあ、そうですね、マイクロなんかも3万7000円、まあ、3万6200円か。2割引きで買ったとしても、そうですね、3万円はしない金額になりますんで、税込み。そこ考えると、まあ、ちょっとやっぱり相変わらず高いのかなっていうのが本音なんですよね。まあ、でも、7両で3号は結構安いのかなと思うんですよね。確か今回の、グリーンマックスが新しく、発売する予定の、京阪が、確か8両で、それこそ4万2000円だっけ？確か結構いい金額するなと思ったんですけど。4万円ジャストか、約。4万円ジャストって考えると、まあ2割引きで3万2000円。まあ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 、8両で3万2000円だったらまだ全然グリーンマックスが安いのかなって感じですかね。まあだからそうですね、どこまで売れるか。強いて言えばそっか、あれ 個人的に言うのがさ、型の辺、ジャンコードないんだ。あ、一応あるか。びっくりした、ジャンコードねえかと思った。まあ、そうですね。だからまあ、どこまで個人的に売れるか。まあ、特にあと、まあ、ポポンの場合ってね、例えば、相鉄なんかも、あと、相鉄とか、特に一緒列な相鉄か。あと、まあ、今回の福岡市もそうなんですけど、まあ、同時期にね、同じ車種がポンって発売されると、少なからず、ほぼ一緒に出るんですよね。今までも確か南海高野とか阪急も、ほぼほぼ同じ時期に発売されてますんで、そうですね、一気に、まあ、4種類一撃必殺で買うっていうのは多分厳しいと思うんですよね、個人的には。なので本当に最低限、まあ、自分が欲しい、例えば6両だったら6両だけとか、7両だったら7両だけとか、その辺はね、発売日を少なからずずらさないと、そこはちょっと厳しいのかなと。まあ、ポポンの一番の読みっていうのは発売予定がマジで見えないんで、今まではね、ここ大体4ヶ月頃、まあ、上半期、あ、春、夏、秋、冬みたいな、大体その1月から3月とかって感じで、記号振られてたんで、まだ、あ、大体これぐらいだっていうのが読めたんですけど、いつの間にかね、その予定っていうのもなくなりましたんで。そうですね。じゃあ今現在発売抱えてるので見れば、福岡市がもあったし、で、山陽、大阪メトロ、名古屋市、あるか、これあるか、確か名古屋市が映ってくるかな。メトロの車両と一緒に出たけど、メトロが潰れてたのか。で、あと、青ガエルと、ごめんなさい、西鉄があと出てるのか。西鉄と東映、あと浜風か。
いや813回、ごめんなさい、結構いろいろ出てるんですね。このやつがいつ出たかなって記憶ないんで、面白いですけど。でも最近の、そうですね、ポポンの新製品発表で一番違ったらやっぱりあるか、青ガエルか。っていう感じなんですよね、個人的には。もうそうです、あとは本当にどこまで売れるか。で、どこまで発売日はあれになるかか。ごめんなさい、青ガエル結構前っすね。めちゃくちゃ青ガエルめっちゃ強いんだよ。あと個人的にはそうです、大阪メトロの車両もね、まあ、なんだっけ、大阪メトロのどっかの駅、平面交差の駅が変わるんで、個人的にはそうです、大阪メトロも、これ結構安いんですよね。8両でいくらだっけ ?3 万ちょっとだった気がするんだよな。本当にマイクロとジムとちょっと変わんないぐらいの金額になってるんで。あれどこだっけ、そうです、8両で3万3000。まあまあまあ、そうです、さっきの京阪に比べると変わんないぐらいという感じなんで、欲しいんですよね、大阪メトロ。ただ予約してないんで、多分瞬殺するんですかね。個人的にはね、未更新と後期車1本ずつ欲しいんだよな。俺結構、ね、古い形の車両好きなんで。ただそうですね、発売日がね、一緒になるとね、高いんで、まあまあずらしてくれたらって感じなのが、そうですね、ポポンかなと思いますね。まあそうですね、一応多分イモンとかはね、予約入ってると思いますんで、ちょっと見てみましょうか。多分イモンとかはね、意外と定価なんだよな。ヨドバシも確か定価なんですよね、ポポンの車両って。安いカジとかだったら少しの値引きっていうのあると思うんですけど、車両セットはね、基本的にほぼ定価のはずなんで。あー、これダメだな。今、俺ががっつり欲しいっつった大阪メトロ、ほぼほぼ死んでますね。ほぼほぼってか死んでんだね、確実に。唯一更新者だけか。がっつり残っちゃってるの。まあ、しょうがねえか。まあ、大阪メトロも、大阪メトロか。大阪メトロだと、マイクロから出てるんだっけ、確か。マイクロから確かなんだっけ、千日前線とか、20系シリーズだっけ、確か。確か20系だかなんかの重量編成かなんかとか、ちょこちょこここ数年出てるんですよね。確か大阪メトロ出てる気がするんだよな。いや、ここす、あ、そう、出てますね。これ何線だっけ？ごめんなさい、これ御堂筋線か。御堂筋線の重量と。確かあとね、千日前線かなんかも見たことあるんだけどさ、詳しく知らねえんだよな。千日前線って言われてるどこかしか全く知らないんですよ。確かどっかで出てるんだよな。あとそうですね、マイクロはやっぱりまあ、京阪で言っても2000系？ごめんなさい、5000系か。5000系の古い方が多いんで。そうですね、最近の京阪の車両の3000とか、まあ、マイクロは多分一番新しい京阪で8000のはずなんで。そうですね。そこがだからもうちょっとマイクロは軽犯かなって感じですかね。軽犯はね、そうね、どちらかというと、まあ、難解、軽犯よりかは、難解の方が意外と得意なんですよね。物的にも量的にも。ちょっと待ってくださいね。大阪メトロ、どこだっけ？あ、こっちか。大阪メトロか。7433。確かね、20系シリーズかなんかは3、4種類ぐらいここ立て続けに数年でポンポンピンポンって出てたんですよね。7433、この辺か。そうです。一番最初、御堂筋線が2020年。そこから、更新した谷町線。あ、そうです。出てますね。千日前線も。2020年。で、そこから御堂筋線なんで。そっか、御堂筋線、谷町線、調査。本当に20系シリーズ。21系、4系、5系。2020年か。結構、それでもやっぱり最近じゃ最近か。ってことは、この辺にあると思うんですけど。あ、ここか。ここっすね。6月号内分か。ここっすね。中央線、8両編成と、あとは。あ、7425もあるのか。そんな感じなんで。結構そうですね、74シリーズは分厚いんで、だからまあそうですね、個人的には、まあそうですね、20系だけじゃなくて、まあ、俺ごめん、大阪メトロの車って知らねえんだよな。今さ、ふとまりにかかるけど、そうですね、俺大阪メトロの車って何があるかマジ知らないですよ。そうですね、まだ歯抜けはたっぷりありますんで、その歯抜けを片っ端からぶち壊していくと何かが起きるって気がするんですけど。なんかそこまでやったら俺バカな気がするんで、そこまでさすがにやりませんけど。まあそうですね、関西の車両もね、需要があれば1000円か規模とかね、本当は南海とか阪急とかもやりたいんですけど、マジ車種知らないんですよね。5300とかさ、ギリチョンパであと何本生き残ってるぐらいがたまに、ツイッターとかのその鉄道ニュースで出てくるぐらいなんで。そうね、個人的にはその辺も欲しいかなと思うんですけどね。でもそうか、確かに、マイクロですか？大阪メトロしてる2年おきに発売されてるんで、そろそろ何かしらのアナウンスが出てもおかしくないのか。一応一番先に出た？確か昔のこれってテールライトがつかなかった旧製品なんで、テールライトつくようになったんですよね。まあ、あとあれか、キューピーの女性戦車の兼ね合いで基本出たのに、そして国内専用車。個人的に面白いんですよね、大阪メトロは。あれだっけ、確か大阪メトロって今まではなんだっけ、税金で走ってたけど、それでなんだっけ、
駅とかも汚かったけど、まあ、大阪の、なんだっけ、民営化してから、駅の構内とかも綺麗になって、税金もね、がっぽり入るんだって、結構そうっすね。まあ、いいパターンの、まあ、会社なんですかね。まあ、でも、少なからず天下りとかはありそうな気もしますけど、まあ、それほどでもいいけど。天下りとかね、水路見てもすればいいんで、俺はそう思いますからね、はっきり。まあ、そういう感じですかね。まあ、そうですね、個人的には、まあ、今、ポポンが予約してるシェルで、俺面白いなと思うのは、そうね、まあ、言い返せば813系なんかもね、この辺も加藤がそうです、ね、得意な車両形式になりますんで、まあ、ゆくゆくは出るか。あと、そうですね。意外と、ポポンのすごいところって、本当に大手4社、プラス鉄コレ、その辺が出しそうだなって車両をごっそり出すんですよね。ここ加藤でトミックスがもう出た。で、西鉄なんかもね、多分鉄コレ。で、まあ、都営はマイクロ。で、まあ、これ昔ゴミックスだし、この辺もおそらく、まあ、鉄コレ絡みで出そう。大阪行ったら確か鉄コレ出てる可能性もあるじゃん。で、浅草ゼウスでマイクロから出るかなと思ったっけ、全く出ないんじゃない。まあ、そうですね。あとは阪神のジェットカーとか。まあ、阪神のジェットカーだとおそらくグリーンマックスあたりに出るかなと思いつつ、だからその辺はおそらく大手の他の、あの、模型会社もまあ考慮してるのかなって感じも、まあ、ちょこちょこね、しなくはないですけど。まあ、でもそれはそれでいいんでね。まあ、確かに。そうですね。共倒れする場合だったら、まあ、食いつぶしせずに、まあ、仲良くね、メトロの、そうですね。1万件みたいに、どこがどこを出すんで、まあ、協定があるのかもしれませんけど、そういう協定がね、あってもらうのいいと思いますんで。まあ、値段高いのはご勘弁ですけどね。そうですね。ちなみにこれさ、4たす4っていうさ、面白い編成ってあんのかな？なんか8両編成、京阪って優等8両なんで、4たす4なんか組めて面白いかなと思うんですけど、さすがに4たす4はなさそうっすね。ちなみに、鉄コレの、その京阪1万3000、さっき言った発売が、一応事業者限定で出てるのかな、これもしかしたら。2017年か。2017年に、京阪電車主要駅、中之島淀屋橋、天満橋、京橋、寝屋川市、どっか舞方、葛葉、中諸島わかんないけど、丹波橋、祇園市場、三条、浜松、あとイベント会場にて、まあ、発売もありまして、ね。まあ、2017年発売なんで、まあ、そう考えると確かに、まあ、在庫的にはもう瞬殺してもおかしくないのか。まあ、そうですね。まあ、鉄コラだとね、まあ、もろもろ買って、あと、イズマックス買ってんなるんで、それ考えたらね、まあまあ、ポポン一撃殺、悪くはないんですよね。まあでも、そうそう、俺あんまり経営ちょっと得意じゃないんで、まあ今回するかなっていう感じなんで、まあ話長くなっちゃって申し訳ないですけど。そうですね、一応だからこれで本当に今月大手のエネルギーを5社が全部出た感じか。あとそうね、本当に新規ならポポンは叩いそうです。いつ頃かの発売目処は欲しい。じゃないと本当に予約できませんからね。そうね、そこだけなんですよ、やっぱり爆弾となっちゃってるのは。他の大手だったらね、大体これぐらいには出ますよって目処出して、で、そこからね、遅延っていう扱いになるんで。まあ、遅延なんかはね、別にそらしょうがない話なんで、ね。あとで、ゴミックスだけを派手に限定するだけなんで。ゴミックスだけは限定して、加藤と GM もちょこちょこと限定するくらいで済ますんで。それもそれで面白い、面白い方ですけど。ポポンって、ポイント1割キャッシュバックじゃないんだ。ほとんどの車両って多分1割キャッシュバックなんですよ。あれ、世田谷車両とかもそうだっけ？あれ、多分そうだよな。確かね、Nゲージって基本的には1割ポイントキャッシュバックで、あとそのポイントの金額によって変わるはずなんですよ。13% とか。あ、12% か。あれ、書籍なんかもポイント率低いの？DVD 書籍一部書に付けましょう。面白い。あれかな、確か世田谷車両とかのインレターとかは確か1割なんですよ。あれ1割だった気がする。今度買ってみましょうか。あ、俺じゃあ、今日本当あれじゃん。そうそう、宮古地行きたかったんだけど、今この時間じゃ宮古地行くできねえじゃん。まあ、明日でもいいか。そうですね、まだ発売して1週間、変化表して1週間なんで、ちょっと待ってください。多分宮古地まだ大丈夫だと思うんだけど。宮古地、どこだ？どっちか。宮古地。多分この子宮古地って言うのは俺ぐらいですかね。宮古地はどこだ？宮古地。あれ？あった。セントライナー。多分1万3200円。そうですね。まだ受付中か。大丈夫ですね。まあ、横浜まで弾丸で行くとなるとちょっときついんで、今、そう、全然横浜でね、
まあ、普通列車で、そうそう、俺目指すんで普通列車で行っちゃうんで、金ヶ島で特急急行乗り換えないんで、普通列車で行っちゃうんで、まあ30、まあ20分、20分ぐらいか、10分、20分ぐらい。かかって、で、往復3、まあ、風まで、風からでね、快特急行飛ばしちゃうんで、まあ10分ぐらい。で、20分、今10分、30分。そうですね、ちょっと30分じゃ、とんぼ返りはきついんで、そうですね、ちょっと次のとりあえず、N 劇場が1本取ってから、ちょっと考えましょうかなって感じなんで、そうですね、まあ、とりあえず、あの、ポポの、欲しいの、まあ、気になる人はね、ちょポポのホームページプラス、各販売店ね、多分おそらく詳しい情報っていうのは、こういう、あのこういうなんか、広告情報とか、多分出てると思いますんで、まあ、興味がある人はね、そうですね、まあ、予約するか、まあ、店頭で確認してみて、そうですね、買ってみたいかしら、一応こういう感じですかね、詳しく言えば。そうですね、そんな感じかな。そうですね、まあ、個人的にポポの、そうですね、次、どんくらいのスパンで出てるんだっけ、大体ポポンって今、年間数本なんですよね。まあ、出したらね、大体次のこの時期これぐらいかなっていう製品からね、あの大体の目処がわかるんで、それでもいいかなと思うんですけど。一応これが昨日じゃん。昨日って水曜日か。その前は。ジェットカーも発売されてたのか、失礼しました。知らねえんだよな。2月16日か。へえ。まあ、出荷も大体2ヶ月に1回程度を目処って感じか。次は多分キハ189ですかね。大阪メトロ、まあ、サンプルか。大阪メトロ、そうです、結構面白いですね。あるけど、そうです、ここまで出てんの。売ってたら個人的に欲しいの。813回から4ヶ月前か、最後の製品か。で、再生産の、まあ、貨物はどうでもいいとして。そうね、どうでもいいとしたら欲しいんだけど。サンプル品か。あ、これあれか。189系のドリクリともう一個入れてもいいよねですか。で、189系がグレードアップしたときは4ヶ月だから。ちょうどあれか。4ヶ月に1回っていう計算方法か。ってことは、おそらく、年間3本だすると次はまあ、おそらく8月か。ただ、都営がそうですね、運用が。都営もなんか、どっかのイベントで、あの、交互期待、あの、近日の瞬間に、おめえ近日いつか分かってんのかって、俺、すげえ15日に疲れた。そうですね、今のところ、ポポンで大体本当に4、8、12っていう計算方法ですね。そうですね、三田線。そうですね、近日詳細がだいぶ遅れましたからね。ほんとすごいよね。まあそこは気になる方は、まあ、俺がね、ちょっと細かく言うのも面白いですけど。そうか、一応でも前回はあるか、5、8、12で、やるか、4月に、あ、終わるか。そう考えると、まあ次だから8月ぐらいをめどに考えてるのもいいですかね。まあおそらくとかまた今回でね、今から、多分あの、新製品情報、あの、明日の何時頃出ますよっていうのが出ますんで。あの、個人的にはね、この明日の何時頃出ますよ方法好きなんですよね。単純にごめんなさい、俺知らなかったですね。大手は大体これぐらいに出るだろうなっていうのが大体ね、目論見つくんで、あの、待ってられるんですけど、ポポンは知らなかったんだよね。あれ、なくなってる。確か明日の何時頃新作出ますよっていうのをツイート見つけたんだけど、消したんですかね、発表終わったんで。まあいいか。そんな感じなんで、まあそうですね。まあ個人的だから、そうね、今回8、7編成のかトップナンバーで出ちゃってますんで、まあその辺だからおそらく、あの第2編成の1本ぶち込んだ8両編成っていうのは多分出ないと思いますんで。そうですね、まあ次の試合の何か交互期待。なんだろうね、次。まあ九州、まあ東日本か、東日本、九州、西日本、九州、西日本って来たんで、おそらく次は何すかね、関東の JR 車ぐらい来るのかな。関東の JR 車は多分まだ一度も出てないんでね。まあ何が出るか。まあちょっと楽しみかなと思うんですけどね。まあそんな感じで終わりたいと思います。ではまた次回の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。